レアードは私に。はっ。レオン様に続け。気をつけろレアード。波状攻撃で突破。帝国平明。負けるものか。これ以上。また強くなったぞ。負けるわけにはいかない。エヴァンゼ。そうね。この村は落ちろ。いやなめた真似しやがって。我らを敵にしたのが運のパイク兵を連れて。面白い。リデル。
の傷を癒すたまえ。やるな。かの者たちを癒したまえ。負けるわけにはいかん。首もらった。力がみなぎってくる。負けるわけにはいかない。レオン様。かの者に力を。勉強した甲斐があったかな。やるな。やばいよエル。よし。終わりだ。祈るのみ。首もらった。やりやがれ。エヴァンゼ。もうたくさんよ。言ったはずだ。そんな。私は愛する人を奪った。愚かな。
今助けるぞ。お願いね。なんだ貴様、このバルド様にたどり着いたな。うわてめえ、祈りがいい。いや我らを敵にしたのが運の尽きだ。やるな。今ヘイ！このバルドー様、そこまでだ。お願い。待って。